はい、農園ガレージのりょうです。今回は、ベルハンマーの実験をしようかと思います。もらった担当なんですけど、ドライブシャフトから、カラカライオンがするので、この LS ベルハンマーゴールドをスプレーしたらイオンが治るのかを実験したいと思います。イオンを消す専用のスプレーじゃないので、一応ダメ元で、実験します。治ったらラッキーぐらいな感じです。では現状どんな音がするのか聞いてもらいます。はい、ジャッキアップして下回りを向いているのですけど、左側のアウターブーツが裂けて、グリスが漏れています。こちらですね。ブーツが裂けてちょっとグリスが漏れ始めています。イオンがするのは、等速ボールジョイントと呼ばれる、このアウター側です。アウター側なんですが、イオンが聞こえるのはこのブーツが裂けている左側からなのか、ちょっと自信がなくて走らせて聞いていると右側のような感じもするので、とりあえずこのブーツが裂けている左側だけ、このベルハンマーをスプレーして一度走らせてみます。はい、ではブーツを外してベルハンマーゴールドをスプレーしたいと思います。はい、まずブーツのバンドを外していきます。よいしょ。はい、バンドを外しました。それではブーツを外していきます。はい、一旦グリスをきれいにしてグリスを拭き取ってボールジョイントの方を少しきれいにします。ブーツが裂け始めなので、ちょっと中身はまだ汚れなど
ゴミなど入ってなくて綺麗なんですが、イオンが出るのはどうなんでしょうね。普通はグリスが全部飛び散ってからイオンが出るのですが、はい、これで一旦ベルハンマーゴールドをスプレーしたいと思います。はい、ではこの LS ベルハンマーゴールドをスプレーしたいと思います。はい、スプレーしやすいようにタイヤをつけてハンドルを切りました。この状態でもスプレーしておきます。はい、はい、こんな感じでスプレーしました。はい、ブーツの方は後から交換するので、ブーツ交換の動画は別動画で上げたいと思います。はい、これで一旦走らせてみたいと思います。はい、今試乗をしてきました。残念ながらちょっとイオンの方は消えていなかったんですが、どうも右側から音がしてるような感じもしなくもないので、右側も同じようにドライブシャフトをめくって、ベルハンマーをスプレーしてみたいと思います。右側のこのアウターのブーツは別に破けてグリスが飛び散ってるわけでもないんですが、どうも右側から聞こえてるような感じがするので、ちょっと右側も同じようにやってみたいと思います。はい、それでは右側にも、この LS ベルハンマーゴールドをスプレーしていきます。はい、こんな感じでスプレーしました。これでもう一度、試乗してみます。はい、左右のドライブシャフトに、このベルハンマーをスプレーしたんですけど、試乗の結果、イオンは治りませんでした。ドライブシャフトのイオンを消す専用のスプレーではないので、しょうがないといえばしょうがないです。治らなくて当たり前ですね。イオンが消えるグリスもあるらしいので、今度はそちらも試してみたいと思います。今回の動画は以上です。ベルハンマー実験、ドライブシャフトのイオンは治るのかでした。最後までご視聴ありがとうございました。